毛和牛。靴が脱ぎたくて座敷にしてしまいました。では始めますか。この日もモヘジはフェザースティック作ったりの、焚き火の準備で遊んでいて、大事なことを忘れて後になってブツブツ文句を言う羽目になるのですが、失敗したな。ちょっと焚き火出そうか。それはまた次回ということで、今回はここまでです。最後までありがとうございました。モヘジでした。